こちらは神奈川県鎌倉市です。今年の2月から仮称由比ガ浜子どもセンターの建設に先立ち、約1100平米を対象に埋蔵文化財の発掘調査を行ったところ、古墳時代から鎌倉室町時代の遺跡が見つかり、5月16日にこのような古墳時代のお墓が見つかりました。今皆さんがご覧の、発掘状況は古墳時代の状況になります。もう少し中までお聞きいただけると、後ろに見えている斜面が古墳時代前期の斜面になります。古墳時代前期は砂丘の塊が向こうにあって、この辺が船浜の砂丘の後ろの地質帯になります。でそれから私の高さまで海岸から吹き寄せた砂が堆積した頃にが大体古墳時代終わり頃になりますが、お墓が2つできます。で1つが土坑墓といいまして、穴を掘ってそこに遺体を埋葬する方法で、こちらの方が石棺墓といいまして、石で部屋を作ってそこに遺体を埋葬する方法で埋葬されています。同じ時代でこの埋葬の仕方が違うのは、身分差と考えていただくと一番分かりやすくなります。こちらの方が身分的に高い人で、そちらの方が身分的に下の人になりますけども、そちらが子供でも埋葬されてますので、普通よりは上の人たちだと考えていただくと分かりやすくなります。で、ここの2人とも子供ですので、この人たちの親とかですねは、おそらくここから県道にかけての一番その高台のどっかですから、皆さんが立ってる辺から県道のどっかに埋葬されている可能性があります。で今回の調査ではそこまでしか調査できませんけど、いずれ何かの機会にそちらを調査すると、こういった石棺墓がもっと並んで出てくる可能性もあります。でもう中世の遺跡的には全部上の方にあったのはなくなってしまったんですけど、遺物がそちらの方に展示してありますので、これをご覧になった後にそちらの遺物の方を見てください。海岸に落ちている石を運んできて加工して遺跡基礎を作ります。虫の穴が開いてますので、波打ち側にあったことが分かります。で埋められている人が、こちらの方は、15歳前後の男性になります。こちらの方は穴を掘ってそのまま遺体を埋めている石棺はないんですけども、身長120センチぐらいで、まだ性別と年齢は分かっていません。でまだ副葬品は見つかっていませんので、人骨を上げてもしかしたらその下にあるかもしれません。この四角には掘ってあるのは下の土層を見るために人工的に斜面に沿って掘ってます。あれは中世の人骨を取り上げてます。取り上げて分析して年齢、性別、病歴、そういったものを全部調べます。基本的には今の文化財保護法は建物で遺跡を壊す範囲しか調査しませんので、そちらは建物を建たないので調査しません。遺跡はつながってますので、そちらで建物を建てるときには調査が必要になります。私駅、はいはい、器の名前ですか？そうですね、器の名前というかですね、はい、これはこれで、はい、朝鮮半島から入ってきた時なんですよ。ああ、はい、そうなんですか。それが朱駅、はい、そうなんですね。でこれも朝鮮から来たんですか？これはこれを真似をすると模倣して作った時なんです。作った、はい、日本で。そうです。今回の調査では石棺墓や土坑墓のほか、このように土器や石臼、骨製品などいろいろなものが見つかっています。そうです。鎌倉市も地域の、60% 以上が遺跡の範囲になっていて、ここも遺跡の範囲であることはもともと分かってたんですけれども、はい、それで事前に私掘確認調査等をして遺跡が残ってるかは確認をしたんですけれども、はい、残ってることが分かったので今回発掘調査になりました。今回非常に残りが良かったというのは、ここが砂地だったということはあると思います。で、そうですね、鎌倉も海から数百メートル
日にかけては、まあ、ずっと砂浜だったと言われてますので、はい、まあ、そういった地形条件が今回残りを良くする条件になったと思います。今回見つかった石棺墓はだいたい古墳時代中期から後期ということで、まあ、6世紀から7世紀ぐらいのものということで、はい、考えてますけれども、実際遺跡そのものはもっと新しい時代のものも残ってまして、全体的には古墳時代から、鎌倉時代室町時代ぐらいまでの遺跡となります。古墳時代は、まあ、見ていただいたこういったお墓といったものが出ているのと、あとその後の時代の奈良平安時代は竪穴住居の跡が出ているので、まあ、人々が生活した跡だったということが分かりますし、その後については鎌倉時代室町時代については、半地下式の建物の跡の他にお墓等も出てますので、いろいろな使われ方をしたというそういった遺跡が出てます。そうです、お墓の中に遺体と一緒に埋葬されたものが全く出てきてないので、まあ、どれぐらいの身分だったかということは詳細にはまだわからないんですけども、まあ、比較的その石を並べて石棺を作って埋葬されているので、まあ、丁寧に埋葬されるような身分の方だったということはわかるんですけども、なので、まあ、こういった海に近いところで海に関係することを生業としていた集団の、トップの人とかですね、そういった可能性はありますけども、ただ出てる遺体が若い10代半ばぐらいの男性ということなので、そういったトップの人の例えば息子とかですね、そういった可能性はもう考えられるかなというところですね。今後分析、各地の事例を比較する中で分かってくると思いますけども、はい、今回見つかった石棺墓は神奈川県内で調査報告された2例目となり、類例は横須賀市栗浜の八幡神社遺跡で見つかっているそうです。これらは今後、専門家に依頼して、詳しく鑑定を行う予定だそうです。また、建設予定の仮称由比ガ浜子どもセンターは、周辺が津波浸水予測区域になることから、津波避難建築物としても活用できるように整備されるとのことです。